く3台通行車内放課の影響並びにアメティクス内の我々の方が中でご乗車ください。次は3台通行車内放課の影響並びにアメティクスのよう我々の方であらかじめご乗車ください。到着後8、30秒行います。小田原行きです。この列車は10番線に停車中の列車はお待たせありがとうございました。高松琴平駅と3台行きも出雲市行きです。お待たせいたしました。9番線は21時50分発、当列車寝台特急。発車までしばらくお待ちください。この列車は新橋、品川、川崎、横浜、大宮、サンライズ瀬戸号およびサンライズ出雲号をご利用くださいましてありがとうございます。この列車はサンライズ瀬戸号およびサンライズ出雲号をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は寝台特急サンライズ瀬戸号高松行き、サンライズ出雲号出雲市行きです。止まります駅は横浜、熱海、沼津、富士、静岡、浜松、姫路、岡山です。岡山で切り離しを行います。サンライズ瀬戸号は岡山を出ますと小島、坂出、終点。
この放送をもちまして放送によりますご案内を一時中断をさせていただきます。次の放送は明日の朝岡山到着前からご案内をいたします。
ご乗車ありがとうございます。10分ほどで岡山に着きます。降り口は31分発特急バランダ駅です。